はい、どうもピエです。今回はですね、キャンプ飯シリーズいきたいと思います。マジでうまいと言わせたキャンプ飯10選ご紹介させていただきます。ピエチャンネルなんですが、関東圏のキャンプ場紹介をメインとしているチャンネルになりまして、リピートしているキャンプ場とか予約不要のキャンプ場とか、フリーサイトでおすすめキャンプ場とか、初心者におすすめキャンプ場とか、そういったいろんな角度からおすすめのキャンプ場をご紹介しています。で、過去にですね90以上僕キャンプ場関東圏で行ってるんですけど、まあその中でいろんな角度からご紹介しているので、ぜひですね関東圏お住まいの方はチャンネル登録していただいて、キャンプ場探しにご活用いただけると嬉しいです。あとピーヤのキャンプというですねブログもやってまして、でそちらではですねタグの検索ができるようになってます。例えばファミリー向きとか、景色がいいとか、サイトが広いとかですね、自分の好みに合わせてキャンプ場探しができるようになってますので、ぜひですねキャンプ場探しにご活用いただければ嬉しいです。インスタもやってまして、でインスタの方だとこのような形で投稿してます。まあ週に5本ぐらいは投稿するようにはしてますんで、 YouTube とかブログとかだとですねちょっと読んだりクリックしたりする時間がないよって方はですね、インスタでパラパラパラって見ていただければ、まあ視覚的にその雰囲気とかそういった景色みたいなのを載せてますので、あここいいなって気になったところを発見する感じでご活用いただけたら嬉しいです。ということで本編いきたいと思います。過去ですね、まあ週に 1-2 回ぐらいはだいたいペースとしてキャンプ行ってます。なので相当な数のキャンプ飯を食べてきたわけなんですけれども、まあその中でまあファミリーキャンプだったり、友達同士のファミリー同士に一緒にキャンプ行ったりだとか、こういろいろこうキャンプ飯を作る機会もあるわけなんですけれども、そこで美味しいと言っていただいたキャンプ飯ですね、厳選して10個今回はご紹介させていただきます。まあおそらくキャンパーの方しかこの動画を見てないと思うんですけれども、そのキャンパーの方で次キャンプ行くとき何食べようかなとか、何作ろうかなとか、まあそういった気づきを与えられるような動画になると思うので、最後までご覧いただけると嬉しいです。はい、じゃあ1つ目、カルボナーラ。はい、こちら前にですね僕ちょっとやってみたくて自家製ベーコン作ったんですけど、まあそのベーコン使ってカルボナーラ作りました。その時にですね結構美味しいといただけまして、まあ作り方も簡単で、まあ基本ワンパンパスタでやってます。ワンフライパンなんで、あれこれ鍋とか使わないで作ります。カルボナーラの作り方なんですけど、まあ1人前だとですね牛乳 200cc か、ちょっと水分量火加減によっては足りなくなると思うんで、そしたら少し水を足してます。まあ最初にベーコンを炒めて、なんか好きな具材ちょっと入れますね。僕だったらアスパラとかも入れるんですけど、アスパラとか入れて、でその後もうパスタをですねバキッと折って、で入れて、でグツグツグツってなってくるんで、そしてどんどん水分が沸騰してなくなってくるんです。でコンソメかなければ鶏ガラとか入れるんですけど、あとは塩コショウで味整える感じで完了です。最後の方にですね火を止めてからチーズと卵を入れて、で混ぜ混ぜして終了と。本当に美味しいです。イタリアンレストランで食べるパスタもちろん美味しいと思うんですけど、まあどちらかというと僕空の下で焚き火しながら食べるパスタが最高に美味しいんで、ぜひですねパスタやったことないなという方はちょっとやってみてもらいたいなと思います。メスティンでもできますんで簡単にできると思います。ぜひちょっと挑戦してみてください。はい、2つ目、汁なし担々焼きそば。こちらなんですけど、めちゃくちゃ簡単です。簡単というか、お店作ってねえだろっていう話なんですよ。最初にですね焼きそばの麺あるじゃないですか、あれをちょっと多めの油をですねホットサンドメーカーに敷いて、で多めの油でまあ両面こうこんがり焼いていくんです。そうするとですねちょっと焦げ目ついてくるじゃないですか。で焦げ目ついて麺は完了です。でそこの上に湯煎で温めといたレトルトの温めるだけのやつあるじゃないですか、あれをやったらめちゃくちゃ美味しかったんですよ。まあコンビニとかにも売ってると思いますし、だからこれ汁なし担々焼きそばでなくても、お好みの例えば五目あんかけ焼きそばとかエビチリ系のやつだったりとか、まあそういった何でもいいんですけど、焼きそばに合いそうなものをかけるとですね、ホットサンドメーカーはかなり熱を帯びてるんでこうジュワーってなるわけですよ。あれがたまんなくんですよね。本当に美味しいです。ぜひちょっとやってみてください。おすすめです。はい、3つ目、エビマヨ。もともと中華料理で働いてた時期が昔ありまして、学生の時に。それで、まあ、エビマヨ好きなんですよね。なので、結構キャンプでもやったりしてます。作り方簡単なんですけど、本当片栗粉とかあったらいいんですけど、片栗粉持ってってないと思うんで、気持ち多めの油敷いて、少しそのエビをこう、こんがり焼きます。で、焼いた時に、こう、塩コショウで少し味付けるんですけど、味付けた後にマヨネーズと蜂蜜か砂糖をちょっと入れて、で、ちょっと味整えて終わりなんですけど、僕たまにこう、酢とか持ってってるんですけど、酢入れた方が僕好きなんで酢を入れます。そんな感じでやるだけなんですけど、これが結構好評で美味しいです。でちょっと野菜がブロッコリーとかアスパラとか入れますね。あとまあたまにズッキーニとか入れちゃったり、ちょっと緑があった方がちょっと綺麗になるんで、まあそういった感じで作ってます。はい、4つ目、かぼちゃのクリームシチュー。ちょっと寒い時期になってきて、これ実はこの前やったんですけど本当に美味しかったです。標高1300とか1400m ぐらいになったんで、かなり寒かったんですよ夜なので、ちょっとクリームシチューでもやりたいなと思って、でちょっとやってみました。ただこれが本当に美味しくて、シチューの
粉のやつ持ってって、入れたい具材入れて、あとちょっと牛乳とか水とか使ってもうやるだけ。そんなに凝ったレシピっていうのはやってないんですけど、本当にあの裏に載ってるように作るだけぐらいでも本当に美味しかったです。かぼちゃの甘みとですね、ちょっと鶏肉の感じと、もう本当に美味しかったですね。まあ、寒いところで食べるからこそなんでしょうけど、ちょっとこうバケットとか焼いて、でそのバケットと一緒に食べちゃったりしてます。なんでこう冬はシチュー系はまたやりたいなと思ってます。はい、5つ目がホッケのアルミホイル焼き。夜が更けてきて、まあそのちょっと肉じゃなくて魚系食べたいなっていう時に、北海道出身なんで好きっていうのもあるんですけど、ホッケのアルミホイル焼きをやるわけですよ。でアルミホイルやってこうひっくり返したりして焼くだけなんで、すごく簡単じゃないですか。これがまた本当に美味しいですね。お腹がいっぱいでも食べられるんですよね。なんでこうホッケのアルミホイル焼きは結構やりますね。鉄のフライパンとかでやってもいいんですけど、ちょっとその魚の匂いとかついちゃうのが嫌なんで、まあアルミホイルでやると結構片付けとかも楽なんで、で炭火でそのままできちゃったりもしますし、こんな感じでやってます。美味しいんでぜひおすすめです。はい、6つ目、個人的に二郎系ラーメンをしてます。二郎系に限らずですね、店が作ってるやつ最近結構あると思うんですけど、僕北海道で炭入れとか二郎系のラーメンをこう買ってきたりとか、まあいろんな感じでこうちょっと持ち回りでファミリーキャンプやるときとかに、じゃあ次俺持ってくるみたいな感じでよくラーメンやるんですけど、子供も大好きですし大人も大好きですし、まあ夜ちょっと食べようかなみたいな感じの時に、夜食べれなくてまた朝ラーメンしたりするんです。朝食べるラーメンがまた美味しいっすよね。なんで割と朝ラーメンやることが多いです。自分の好きなやつをこうキャンプに持って行って食べるみたいな感じのラーメンです。カップラーメンもいいんですけど、せっかく行くんでこだわったやつ持っていくのが結構個人的には好きです。はい、7つ目、しそ豚巻き串。野菜を豚バラとかでこう巻いたやつが僕とにかく好きで、サプライズで前の日仕込んでですね持ってったりするんですけど、毎回やっぱ美味しいって言ってくれますね。まあ豚バラ敷いて、そこにしそ敷いて、くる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 って巻いて串に刺すだけですね。簡単なんで、特にやっぱしそは大人だったら結構好きじゃないですか。男女問わずやっぱしそはほんと好きだと思う。おすすめです。はい、8つ目、レタスの豚巻き串。これもまた評判がいいです。レタスここ一枚一枚にして重ねるじゃないですか。豚バラの上にその重ねたレタスをこうくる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 って巻いていくわけですよ。でこう刺してで切ると、これも美味しいですね。塩コショウじゃなくてホイニシとかでやると僕は結構好きなんですけど、ちょっとレタスのシャキシャキ感と、ちょっと脂のこんがりとした豚とジューシーな脂とレタスの水分感というのがまたこうたまんなく美味しいんですよね。おすすめです。はい、9つ目がそうめん。そうめんかよっていう感じだと思うんですけど、そうめんにトッピングじゃないですけど、きゅうりとみょうがをこう細かく切って麺つゆ入れるんですけど、でそこで麺つゆにわさびとか生姜とか入れて食べるんですけど、きゅうりとみょうがを一緒に食べるのが美味しくて、夏ですよね、茹で上がった麺あると思うんですけど、それを持ってって水でこうささっとやってもう食べる。火使わないでできるじゃないですか。ただそのそうめんに麺つゆだけだとちょっと寂しいんで、きゅうりとみょうが大米入れますね。さらにさっぱり感っていう時に大好評です。でぜひそうめんもおすすめです。はい、10個目がガーリックシュリンプ。こちらも簡単ですよね。だいたい多分ニンニクとか持ってってると思うんで気軽にできちゃうと思うんですよ。エビ持ってって何やろうかなって時にガーリックシュリンプやったりするとピリ辛というか、あのしょっぱい感じがお酒にも合うと思うんですよね。油敷いて結構こんがりめに焼いちゃいます。殻がカラッカラになると思うんですけど、カラッカラになってニンニクと塩コショウ、あと鷹の爪、ちょっとずつこう味見しながら味整えていくって感じですかね。ちょっと味足りないなと思ったら、そのスパイス系のマキシマムとかホリニシの辛いやつでも分かります。おすすめなんですけど、ちょっと辛み足りないなと思ったら豆板醤とかそういう辛み系、コチュジャンとかそういうの入れてピリ辛にさらにするとより僕は好きですね。これもちょっとお酒にも合うし、かなり好評いただけますので、ぜひおすすめです。はい、以上ですね。美味しいと言ってもらえたキャンプ飯を10個ご紹介させていただきました。キャンプに週1とか、多い時に週2とか行くんですけど、こうなると手の込んだことをあんまりやらなくなってる気がしますね。一番昔ですね、こうダッチオーブン持ってって、ダッチオーブンの中で丸鶏みたいなの買ってってやったんですけど、結局食べきれないし、とかってなっちゃうんですよね。一泊二日で2品とかじゃなくて、4品5品ぐらいは食べたいなみたいな。一発の量はちょっと少量でいいんで、その分なんかいろんなものを食べたいな。居酒屋みたいな感じですよね。一品料理でこうハンバーグ食べに行くとか、牛丼食べに行くとかではなくて、漬物だったり、ナムルだったり、まあちょっとキムチだったり。
で唐揚げだったりタコの唐揚げだったりなんかそういう感じでちょこちょこいろんな食べたいなっていう風になっちゃうんで、まあそれでですね、ちょっと気軽に簡単に作れる、まあ一品料理っていう感じにちょっと寄ってんのかなと、なんか自分でフィードバックしたらそんな感じ思いました。とはいえソロで行く時とかこう一発ドンみたいなものを食べることが多いんで、まあなんかそれ系もまたちょっとシリーズ化して、ちょっとリクエストがあればそういうこともやっていきたいなと思います。もっとですね、いろんなキャンプ飯に挑戦して僕の料理の腕もちょっとどんどん上げていきたいなと思いますので、そしたらまた発信していきたいと思います。はい、ということで以上となります。最後までご視聴ありがとうございました。